さすが海の町だ。海の幸がたくさん。カタルアクタ君は、店先に並んでたら困る。お嬢ちゃん、どう？取れたてのハマグリだよ。いただこうかな。前取り。って干し肉？干したてだからうまいよ。お嬢ちゃん、お金は持ってないのかい？金、これでいいの？前取り。ところで今日はお祭りかい？お祭り？その耳、何かの仮装なんだろ？よくできてんな。本物なんだけどな。まあいっか。オシト、今の聞こえたか？この音、声？泣いてるみたい。あっちからだ。まさかカタルアクタか？かもね。音のする方に行ってみよう。間違いない。あの島からだ。アカラ、待ってて。泳いで行ってくる。オーシト、無茶言うな。ほら、小舟の乗り場がある。そこから行こう。それもそっか。何があるかわからないから、体力は温存しとかないとね。さて、お姉さん誰？海の森人、アルピオネ。島には近づかせん。貴様、何者だ？妙な匂いがする。まるで獣のような。へえ、いい話してるね。
まあいい、何者だろうとここは通さんぞ。厄介な奴が出てきたな。どうする？ここで引くわけにもいかないし、仕方ない、消しかけるよ。よし、やるか。ほよ。私にも引けない事情があるんだ。よし、島へ向かおう。君の声だったんだね。巨大な骨。こいつは何の骨だ。海風が吹き込んで笛みたくなってたのか。悲しい音。それはカタルアクタだ。これがカタルアクタ君？って、あれ？もう起きたの？私の腕も錆びたもんだ。ガキにやられちまうとは。だが、残念だったな。もう何も残ってはいないぞ。鱗もヒゲも、鍵爪も。私はそんなものいらないよ。何？私は故郷のトド母からカタルアクタ君を迎えに来たんだ。災いが近いんだって。でももう死んじゃってるんなら仕方ない。カタルアクタ君は諦めるよ。行こう、アカラ。待て、カタルアクタはかつてこの海の守り神だった。長い時が過ぎ、町のものは忘れてしまったがな。お前に見せたいものがある。見せたいもの？この洞窟の奥まで来い。そこで待っている。うん、わかった。アルピオネさん、頼んだぜ。
私の獲物だ。飯にしよう、飯。次の患者はと。いざ。いや、そのねだ。おや。頼んだぜ。あんちゃん、私の獲物だ。よいしょ。レア君、飯にしよう、飯。行くぞ。使わせてもらう。さて、はっやー、お疲れさん。頼んだぜ。シャキーン、こっちこっち、来た来た。ヤオー、テラフー。はぁ、腹減った。そこに座りな。腹は減っていないか。食え、怒り王だ。何これ、すごいうまい。命ってやつはうまいものだ。生き物は皆命を喰らう。ただ生きるために。だが人間は醜い。私欲のために他を殺める。カタルアクタ君は人間に殺されたの。あの時カタルアクタ大波から町を守り弱っていた。そこへ現れたのだ、黒の狩人が。そのたった一人の狩人にカタルアクタは殺されたのだ。私の一族が守ろうとしたが、生き残ったのは私だけ。カリウドは命だけを奪い去っていった。守り神の亡骸には欲をかいた人間が群がった。そして全てを奪ったのだ。骨になるまで。
何のために？カタルアクタの鱗やヒゲにはどんな宝石より根がついた。金のためさ。私は肉がいい。アルピオネさん、もう一本食っていい？もう食ってるだろ。アカラも食べなよ。お前は変わり者だな。不思議だ。まるで獣と話しているかのようだ。獣人って言うんだよ。獣人、聞いたことがあるの。世界のどこかに獣と人が混じった種族がいると。お前がそうだったのか。初めて見たぞ。なんとも奇妙な手触りだな。くすぐったいよ、お姉さん。まあ、人とか獣とか私は別に気にしないんだけどね。それよりこれ、もう一本食っていい？お前になら託してもいいかもしれない。ん？何を？あれだ。アルアクタが今はの際に残したものだ。私が預かりずっと守ってきた。一向に帰らなかったが、この時を待っていたのだろう。お前が温めてやってくれないか。カタルアクタは死を悟り、子に託したのだ。お前の故郷を救うという使命を。
こいつがカタルアクタの子か。懐いたようだな。連れて行くといい。故郷の災いとやらに備える。可愛いけど弱そうだしな。何を言う。カタルアクタの子だ。力になる。ボシュト、お前が決めろ。これは主の判断に従うだけだ。君はどうしたい。危険な旅だよ。それでもついてくる。覚悟してるんだね。じゃあ一緒に行こっか。そいつの名は決めたのか。うん、アクタ。ミュウミュウ。気に入ったようだ。良い主に恵まれたな。安心してね、ちゃんと育てるから。ずっと守ってくれてありがとう。私もようやく肩の荷を下ろせる。アルピオネさん。潮風が染みただけだ。そいつをどうか頼んだぞ。幸運を祈る。また会いに来るよ。全部終わったら。